はい、どうも皆さんこんにちは。ピオチキチャンネルウープ主のピオタです。さあ今回はレミリアシリーズの新しいものでございます。その名はですね、レミリアのパズルで弾幕をパズル要素にしたようなゲームらしいですね。いまいちわかんないです。はい、ですね、まあ前回のね、レミリアと魔法のステッキ、現在まだ休止中でございますので、調整してくれているのかわかりませんけど、まあなんかね、アプリ自体がストアから消えてたんで、判別のしようがないんですけども、まあ、今回からこちらの方をね、まあ、これは毎日投稿やっていきたいと思います。じゃあ早速ね、やっていきたいと思いますけど、どうしよっか。10ステージでだいたいあれですよね、12000ソフトさんは基本3ステージ構成でいくと思うんだけどな、どうだろう。でも毎日1ステージずつみたいな感覚でいいですかね。もうどうせ10ステージ目まで行くときは膨大な時間つぎ込むでしょうし、1ステージ目から行きましょうか。もう毎日1ステージ、その代わり毎日投稿みたいな。引っ張ります。ほう?ああ、なるほど。で、話す。弾幕。あ、で、ステージが変わりましたか。で、ちょっと赤いあれ取ってみましょうか。よいしょ。あ、なるほどね。キャラクターがだんだん下に来てんだ。で、その数当てると、その数当てちゃえば敵は倒せるって感じですか。で、ダイヤモンドはなんだ?ちょっと取りましょうか。よいしょ。上のダイヤゲージ増えましたけど、なんも起こんないですね。っていうかなんか弾幕の数増えてますよね。あー、なるほどね。赤いのは弾幕がプラス1。ダイヤモンドは何なんだろう?テイさんですか?テイさんですね。何気にあれですよね。12000ソフトさんの中で、レミリア、フラン以外の、コーマ関係のね、キャラクターが出てくるのって初めてじゃないですか。今んとこ出てきたのが、レミリア、これがレミリア落としとか、様々なところに出てくるキャラクターで、で、レミリア落とし、の3あたりから、2の一番最後と3あたりからフランちゃんが出てますよね。で、レミリア VS パチュリーでパチュリーが出てますね。今んとこ登場キャラクターはそれだけでしたけど、コーマ関係以外のキャラクターが出てきましたね。なるほど。やっぱり成長してますね。上から目線ですいませんというね。でも強いな。15回当てないと倒せないってやばくない?とりあえず優先すべきは赤い弾幕のやつ取るべきですよね。うわ、マジか。やべやべやべ。横。危ねえ。あ、横貫強え。でも、あれか。横貫すげえ強いな。とりあえず取りましょう。この弾幕のやつ。おーおーおーおお。意図せずすげえ跳ねてる。ああ、ざます、あざます、あざます。ステージクリアって出ましたね。なるほど。じゃあ、東方の、妖精さんじゃなくて、周りの東方キャラクターが、ボス的役割を果たしてるっていう感じですか。もうちょいボスっぽい感じで出てよ。なんか、ボスアピアみたいなね。そんな感じででもいいから、やってくださいよ。ま、1日1ステージずつというね、ことなんで、そちらの方でやっていきましょうか。まあ、4分ちょいですね。じゃあ今回の、まあ、こんな感じですね。皆さんもね、今日から、まあ今日、まあ29ですね、8月の29日から、Google Play Store の方では配信されております。なのでね、皆さんもよかったら、このレミリアのパズルで弾幕と検索するか、または12000ソフトさんのね、名前で検索してもらえると出てくると思いますので、皆様もよければプレイしてみてはどうでしょうか。では、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。では、また明日もご視聴よろしくお願いいたします。じゃあね。